大空翼、日向小次郎をはじめとする日本サッカーの黄金世代が集結した全国中学生サッカー大会は、激闘に次ぐ激闘の末、南葛中と東邦学園の同時優勝で幕。そしてそれは黄金世代の新たなる挑戦。なんだって、フランス国際ジュニアユース大会。はい、わかりました。急ぎ本部に戻る。片桐君、今の電話は？はい、まだ詳しいことはわからないので、全国中学生サッカー大会後、また同時に新たな大会。それは？それで新たな大会の運営からサッカー。三上さん。ああ、片桐君。はい、まず新たな大会、その大会の参加国ですが、代わって多くの国が主なところで言いますと、開催国のアメリカ、サッカー王国厳しいな。強豪。それにしても噂。ドイツから帰ってくる直前、フランス国際大会に招待されていないことに不満を持った国々が。しかしそれはフランス国際、それがまさかフランス国際。またフランス国際大会前の、そしてドイツとオランダのクラブ。おそらく向こう、それらの国だけではなく、我々はフランス国際大会の新たな大会は。その通りだ。いいか、我々の見積もっていた戦力で。我々はもともと全国中学、その後欧州に遠征し強化試合を。しかし強化試合がキャンセルとなると、全国中学生。我々は外国の強豪と試合をすることで、かといって国内では。片桐君、時間はないが。はい、日本サッカーの成長にとって。1年も2年も随分気合が入ってるじゃないか。当然ですよ。東邦学園サッカー部は全国中学生サッカー大会で優勝してナンバーワンになったわけですからね。みっともない試合はできません。次の目標、連覇に向けて頑張らないと。そうだな。あれ、そういえば日向さんはまだ部室じゃないか。日向さん、優勝して満足したのかな。いや、日向さんが満足なんてするわけないさ。すでに次の目標に向かっている。そうですよね。日向さんなら高校生になってもきっと日本一に。大変だ今までは追う側だったが、全国ナンバーワンチームになった今、これはもう不要だ。これからは追われる身だが、俺はこれからも俺のサッカーを貫く。ニューヒーローリーグ？なんだそれは。来月アメリカで開かれることになった。その大会に出場する代表選手を選ぶため。なるほど。つまり。はい、サッカー協会からそのリーグ戦への参加よ。で、そのリーグ戦は俺た。はい、1年生から3年生も。そうか。なあ反町、どんな学校が参加するか。全部は聞いてないけど、南葛とか富良野とか。南葛がってことは翼さんも。ああ、間違いなく出てくるだろうな。リーグの組み合わせ表ってどうだろう。日向さん。たけし、部員を全員集めてこい。すぐにだ。はい。というわけで
そのニューヒーローリーグって、このリーグ戦は代表選考がかかってだが、この前の全国大会で俺たちならば、たとえエキシビジョンであっても負けるわけにはいかない。この2年間俺たちは打倒南葛を目標に、しかし王者となった俺たちのこれからの目標は新しい俺たちの目標、それはだからこのニューヒーローリーグ、俺東邦学園の勝つサッカーをもう一度日本中に見せつけるぞ。はい。ニューヒーローリーグの概要と組み合わせ表。よし、見せて。そうか、全部で14チームの参加で7チームずつに分かれての。東邦学園のリーグには南葛、武蔵、富良野。代表選考を兼ねているってことは、おそらくこいつらを相手に全勝か。歯応えのある奴らばかりで戦いがいがある。キャプテン、実はなんだ。全国大会の決勝戦、俺たちは翼が率いる南葛、今回のリーグ戦、俺たちと南葛の試合は、それを考えると俺たちは。若島津の言う通りだ。翼の怪我が治れば、さっき俺は打倒南葛はリーグで全勝するためには。日向さん、提案があります。なんだ。ベストの南葛に勝つために、もう一つチーム力を上げるために、新戦東邦学園には僕たち1軍の他に2軍や3。それはいいな。俺たちにとっても下から選手が上がってくれば、チャンスがあれば2軍や3軍のですから、そういった。なるほど。よし、たけし、一回監督だ。はい。戦力の底上げか。もちろんそれも今のたけしの提案。俺たちに。それは来。ああ、どういうことだ。今の主力である俺たち3年生は、そうなると新チームを支えるのはたけしだ。そうだな。だからたけしと一緒に来年以降のそういうことだ。来年は王者として追われる立場になるんだからな。そうか。それも名門校の大会自体はエキシビションでも、国際大会の代表選考、新しい選手にレベルの。もちろんそれもあるけど、俺たけし個人にとっても。日向さん、いい提案だと思うので。よし、それじゃあたけし。はい。2軍3軍のみんな、これから一次試験は1軍のレギュラーメンバー、ここでの結果を見て。いいかお前ら、急な話だから準備できていないといついかなる時も1軍に上がることを考えて日々のね。さあ、チャンスは目の前にあっ。はい。この程度のフェイントに引っかかってどうする。動きが単調だぞ。まだまだ試合。みんな目の色を変えて頑張ってますね。そりゃ1軍昇格がかかってるからな。ですけど。小池さんと1対1。そこだ。小池からボールを奪うなんて。ですよね。1年生ってことはたけしの知り合いか。知り合いというほどじゃないですけど、名前は。若島津、あの1年生。はい。よしみんな、これから名前を呼ばれた選手は残れ。二次試験は1軍、ここでのプレーを見て。いやあ、久しぶりだね。あれ、
ひょっとして選抜テストで緊張してる？こういう時は空元気でもいいから声はしっかり出した方がいいよ。でも同じ学年の人が二次試験に残ってるなんて。君のポジションはディフェンダーだったよね。知っての通り東邦学園は競争の激しいチームだ。だけどそのチャンスが今目の前にお前はたけしと同じチームだ。同じチームだって。よし、君のプレーを。ここで君が選ばれることになれば1年生が。それ見たか。行くぞ。それこれがタイガーショットだ。よし、決めたぜ。それいけそらそれこれでもらったほらもらったぞ。それそれよしそんな。それはっそらはっくらえよしなに？もらったぜ。いけよしはっなめるなそらそれさあそれはっ行くぞ。いけはっ日向さん。見たかいけタイガーショットだ。見たかこれが俺の力だ。見たかそれ負けないぞ。いけやった。これで僕だって
ヒューガさん。ほらこれだ。もらったぞ。はっいけ。よしはっそれ。よしふっそれ。それもらったぞ。いけ。それいけ。これだ。それはっ見えた。いやはっどうだ。負けないぞ。それ。たけしあふっよし。もらったぜ。残念ながら二次試験を合格できたんだが、だからといって次こそそのチャンスをものにで。よし、それじゃあ今回の選抜。やったね。きっと選ばれると思ってた。よくやったな。さすが俺か。よろしく頼むぜ。期待してるからな。俺がキャプテンのヒューガだ。実はもうすぐ新しいリーグ戦が始まるんだが、その今回の選抜テストはお前も知っている通り、俺たち東邦学園、つまり俺たちは王者だ。その負けられないチームの一軍に入ったんだ。練習も試合も決しだが、その分得られる経験は、それにそのリーグ戦は今度やるっていう国際大会のいいか、今持てる力を振り絞って。いい返事だ。そうじゃなきゃいけねえ。よし、それじゃあ目標はもちろん。はい。まさかまたここに来ることになるなんてな。ランカスとの決勝戦からそれほど日はた。それにしてもまたヒューガさんたち、僕はすごく嬉しいです。ハードな練習すごく頑張ってたけど、体頼もしいね。これから一緒に戦えるかと思うと期待してるぜ、新戦力。そろそろ開会式だ。みんな行くぞ。はい。サッカー協会が主催するリーグ戦、今月初めに行われた全国中学生サッカー大会、来月にアメリカで行われる強豪校同士の戦いはもちろん、今回参加したチームの中からこれより入場。どうにか
この短事実でよくここまでこぎつけ。全くです。大会趣旨を理解し参加してくれたフランス国際ジュニアユース大会の中止、しかもその新たな大会には想定していた代表合宿などのはい、選手を大きく成長そう、そのためのたとえエキシビションの大会であろうと全国大会で選手たちが見せたような、それがこのニューヒーローリーグでも、そしてそれは世界と勝負するための極めて大きな力。あとは彼らをいよいよニューヒーローリーグ。はい、バッチリ。これから戦う相手は強豪ばかりだ。全国優勝し、むしろ全国大会の雪辱を果たすために。はい、よし、俺たち東邦学園の勝つサッカー、王者としての戦いを日本中に見せ。はい。どうだ、緊張してるか？ガチガチじゃねえか。いいか、試合が始まったらビビってる暇なんかねえぞ。サッカーに一番必要なのは誰にも負けない。ようヒューガ。沢木、全国大会ではお前と戦えなかった。このリーグ戦が決まってから今日まで沢田、反町、若します。そうはいきませんよ。そうさ、返り討ちにして。俺の方こそお前たちには借りがある。今日は一点もやらんぞ。お前だが年下でも容赦はしないからな。何？フィールドに立つ敵は年齢にそれが名は比嘉。いいか、今回のリーグ戦は全国大会クラスのチームがその中で大きく活躍をする。そうなればそいつらと知り合いになって交流、その中で競い合えるライバルをさあ。ご覧ください。
スタジアムを埋め尽くす満員の大観衆。熱戦が期待されるこの試合への注目度を物語っています。東邦対明和東、ここ埼玉ワールドスタジアムは割れんばかりの大歓声。緊張の面持ち、選手たちがこの一戦にかける思いがこちらにも伝わります。凛々しい表情の選手たち、それぞれ熱い思いを持ってこの試合に臨むことでしょう。それでは両チームのスターティングメンバーをここでご紹介します。まずはホームサイド、試合開始です。柴野君、横にかわして突破。反町君、ここはパスに切り替えた。ドリブルと見せかけてパス。反町君、シュートだ。パントキック、どこまで運べるか。ヘッドでパスを送る。パスを出します。チャージが決まった。パスを出します。それ成田君、横にかわして突破。ドリブルでボールを運ぶ。横をすり抜けた。高島君、ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパス。澤田君、ここはパスに切り替えた。ドリブルと見せかけてパス。日向君、ここは勝負を避けた。反町君、ドリブルと見せかけてパス。鋭いスライディング。東邦、ここで作戦を変えてきました。小池君、ここは勝負を避けた。フェイント。フェイントだ。フェイント。タイガーフット発進だ。浦和君、横に飛んだ。よし、決めたぜ。よし、負けてたまるか。澤田君、このスライディングが決まった。成田君、ここは抜かせません。ほら、沢口君、素早く横にかわす。スライディングでカット。島野君、パスを出す。体ごとぶつかっていった。横にかわして突破。沢口君、センターラインを越えて攻め込む。澤田君、ここはパスを出した。ここはパスに切り替えた。敵陣へ攻め込みます。高木君、ここで止めた。スライディングでカット。ドリブルと見せかけてパス。日向君、ここはパスに切り替えた。高木君、タックルを決めた。パスを出します。末永君、素早く横にかわす。ここから打ってきた。反町君、シュートを放った。さあ、ボールを送るぞ。このセンタリングをものにできるか。反町君、ここはパスに切り替えた。反町、クロスを上げた。クロスに合わせに行く。さあ、カウンターだ。古田君、スライディングでカット。よし、フェイント。長野君、ボールダッシュ成功。澤田君、激しいタックル。鋭い回転をかけてゴールを狙う。これはキーパー動けない。澤田君、僕も頑張りました。左へ預けます。小池君、このスライディングが決まった。堀君、激しいタックル。古田君、素早くつなぎます。ワンタッチで送る。柴野君、ここをパスに切り替えた。鋭いスライディング。堀君、横にかわして突破。ド
ドリブルでボールを運ぶ鋭いスライディング。反町君、ここは勝負を避けた。体ごとぶつかっていった。澤田君、ここはパスに切り替えた。日向君、ここからチャンスを作れるか。ここは勝負を避けた。横をすり抜けた。止められない。ボールを奪った。パスを回す。ドリブルで突破。古田君、スライディングでカット。さあ、前半アディショナルタイム突入。できればいい流れで前半を終えたいところ。反町君、豪快にシュート。横っ飛びで鋭く反応。村沢君、ゴールを割らせません。堀君、このボールをコントロール。ドリブルで突破。高島君、このスライディングが決まった。堀君、ここは抜かせません。明和東、ここでスライディング部隊が本領発揮か。後半戦キックオフ。沢木君、右へ回します。おっと、攻守交代だ。かわして振り切った。沢田君、ここはパスに切り替えた。おっと、フェイント。カット。フェイントだ。もらった。フェイント。日向君、ゴール前に持ち込んだ。これがタイガーショットで鋭く反応。ハイパー止められない。また信頼してくれるみんなのために勝つ。もらった。いけ。さあ、パスを回す。よし。あとドリブルを見送る。横をすり抜けた。それ。体とぶつかっていった。小池君、激しいタックル。反町君、ここはパスに切り替えた。反町。おっと、攻守交代だ。体ごとぶつかっていった。日向君、パスを出します。ここは好きにさせません。小池君、激しいタックル。反町君、ここはパスを出した。体ごとぶつかっていった。決まった。パスを回す。成田君、素早く横にかわす。反町君、パスを回す。堀君、スライディングでカット。高島君、激しいタックル。ここはパスを出した。それ、日向さん。
ここでチャンスを潰します。体ごとぶつかっていった。ヒューガ君タイガーフットワーク、ゴール正面でこのシュートを迎え狙い。俺は絶対に負けん。榎本君このボールをコントロール。川越君ここはパスを出した。澤田君激しいタックル。そら反町君パスを出します。おっと攻守交代だ。すでに半分が経過。タイガーフットは非常に大きな声を持ちます。これがネットに突き刺さる。俺は世界一のストライカーになるんだ。澤田君パスを回す。日向君ここはパスに切り替えた。ボールダッシュ成功。いけ。慌てて守備に戻ります。鋭いスライディング。横にかわして突破。次々にかわしていく。素早く横にかわす。パスを出します。日向君ここはパスに切り替えた。かわして振り切った。さあゴール前です。澤田君シュートだ。あっとこれも弾いた。パスをチャージが決まった。ドリブルと見せかけてパス。小池君かわして振り切った。止められない。パントキックどこまで運べるか。ボールを奪った小池君シュートだ。村沢君ゴールを守った。パントキックどこまで運べるか。成田君左へ預けます。中根君激しいタックル。沢木君横にかわして突破。横をすり抜けた。スライディングでカット。横をすり抜けた。成田君ボールダッシュ成功。小池君激しいタックル。ここは勝負を避けた。澤田君ここはパスに切り替えた。澤田君センターラインを越えて攻め込む。成田君強い回転をかけてゴールを狙う。若島津君これはキャッチできない。いよいよ後半アディショナルタイム。両チーム最後の力を振り絞って始めます。もらったフェイントだ。フェイント高木君ボールを奪うことができません。このパスは通らない。澤田君激しいタックル。チャージが決まった。東邦この試合に勝利。素晴らしいプレーを見せた選手たちに声援が送られます。
ヒューガ沢木さん。いや、ああ、さすがキラか。悔しいが大したものなのは次の試合ではもっと。その向上心。リーグ戦はまだ始まったばっああ、ヒューガは明和 FC の時のヒューガもあの頃よりずっと成長したのはあの1年生のディフェンス。あれだけ鋭いタックル。明和東あいつはただもの。